こんばんは、ミニチューブカルチャースクール番組募集のご案内です。この番組では皆さんの講座を番組にしていただくというもので、そちら今番組の方を募集しています。いろんな、文化教養、ね、そして語学とか手芸とか音楽美術、書道、いろんなジャンルのね講座ありますけれども、そういうカルチャー講座の番組をこちらの方で、制作していきます。今、番組をしたい方をね募集していますので、何か今、講座をされている方、ぜひご検討いただけたらと思います。1回の番組はですね13分になるんですけれども、13分収録させてもらう中で、その13分の間をねずっとお話しいただいて、1回終わるものでもいいですし、もっと時間がかかるものなら、例えばですね制作の途中の過程を省いて、次ここからこうしますよ、 できたものはこちらですねみたいにね次のものを用意してもらってやるっていうのもありますし、その1回でね終わらない何回かのシリーズにしたいなって方は、それも大丈夫です。皆さんにご自由に回数は決めてもらいます。1回からね何回でもいけるんですけれども、これが例えば10回以上になるなっていう方に関しましては、ご自分のね名前を付けた番組、ご自分がパーソナリティとしてレギュラー番組を持たれるっていう方が、お得には、料金的にねお得になるっていうのもあるので、そこら辺はご相談によるかなと思います。またレギュラー番組でたくさんの回数のものを一人でやるんではなくて、何人かの先生と仲間になって一つの番組を、持って交代で出演するとか、そういう方法もありますのでね、いろいろ皆さんご相談いただいたらと思います。そしてこの番組はですね、毎週木曜日の夜9時半に、毎週一つずつですね公開されていきます。はい。で、その一つの番組13分なんですけれども、15分番組として作るんですが、それをですね、収録していただくのに、こちらのミニチューブのねスタジオに来ていただいて、ここの席でお話しいただいたりですね、他にもね収録できる場所ご用意していますので、もっと大きなテーブルがいい方は大きなテーブルの上で作業していただいたり、あと例えばもう生徒さんがいらっしゃる方などだったら、生徒さんもね一緒にいらしてもらって、講習を実際にしながらその様子を番組にするという方法もあると思います。それとかこの後ろにですね字を書きながらホワイトボードで説明したいんだって方はですね、そういうホワイトボードをご用意しますし、いろんなスライドをねご用意していただいたら、そのデータを挟みながら番組を作るということもいろんな方法が取れますので、そこは一つ一つの番組ねご相談しながらできたらと思います。はい。そして、この番組ですけれども、ここで収録しましてですね、編集をさせてもらいます。テロップをねここに字をね出したりとか、ちょっと音楽をねずっと後ろに流したりだとか、いろんな画面をちょっとね切り替えるだとかね、そういうことをねして一つの番組にするんですけれども、ミニチューブのね番組っていうのはそうやって作った後YouTube にねアップしてあります。YouTube にねアップしてあるっていうことはですね、あなたの講座の YouTube 番組ができるっていうことなんですよ。で、それはですね YouTube にあるってことは、あなたがね自由にその番組なんですけれども、あなたの動画として活用していただけます。どういうことかと言いますと、例えばねYouTube では埋め込みコードっていうのが誰でも簡単に出せるようになってるんですね。でそれを使うと、例えばあなたのホームページのねトップのところだとか、ブログの記事だとか、そういうところにですねその、作ったあなたの講座の番組の画面をね
そこに埋め込んで表示させるっていうことができますので、ホームページをね見に来てくださった方が、その動画であなたの講座が、あ、こういう講座をされる先生だなっていうふうに、見ていただけるっていうことです。それとかあとはですね、リンクもね簡単に取得できますので、そのリンクを使ってですね、メールマガジンとかにね、こちらですとかってね、そのリンクを載せていただくのももちろんですし、そのリンクを QR コードにして、例えばチラシとか名刺とかにこちらから番組がご覧いただけますっていう形で載せていただく、そういうような形でね、いろいろ皆さんに、ご自由に見ていただけるようにですね、活用していただけます。またそこら辺のやり方とかも一緒に合わせて教えさせていただいてもらってますので、そういうの苦手だなって方もね、ご安心ください。ここに座っていただくだけでそういうことが、全部可能になっていきます。はい、それでですね、この番組については内容はね、それぞれ皆さん講座によって本当様々だと思いますので、一つ一つね、まずはご相談から始めさせていただきます。みえちゅーぶの方のねメールアドレスですけれども、 info@miechube.net ですね、こちらの方にねメールいただいたり、あとホームページのお問い合わせとか、Facebook ページのねメッセージの方で、番組の相談をしたいと、講座の番組の相談をしたいということでね、ご連絡いただきましたら、そちらの方で対応させていただきます。ぜひ一度、こちらのスタジオの方に来ていただいてですね、ご相談させてもらいたいと思います。で、そういうことでですね、いろんな本当にねジャンルあると思います。今ねカルチャースクールたくさんのね講座ありますけれども、それをね皆さんの番組としてぜひ、一つでもいいので作ってみるとですね、その番組がねあなたの営業マンになりますので、ぜひぜひご応募ください。では、お待ちしております。ホームページの方もね合わせて、ぜひご覧ください。そちらの方にお値段のこととか、細かいことを載せておりますので、よろしくお願いいたします。ではお待ちしています。